ちょっと、この格好嫌なんだけど、なんかすんごい。で、松金組の事務所だね。の前って言ってたね。じゃあ前で。はい、ルート検索。この格好じゃわかんないでしょ。矢上氏だってこと。いやいや、もうほんと勘弁してよ。何このダサいジャージ。なかなかないでしょ、この黄色のジャージ着てる人。本当に。ものすごくダサいよ、これ。ものすごくダサいわ、これ。どうすんの、これ。とりあえず、サクッと、盗聴器仕掛けて終わりたいな。ちょっと邪魔。邪魔だって。お前らもヤクザに喧嘩売るほどバカじゃないでしょ。で、ゴールかな。アノニマスがこの辺にいるはずなんだけど。あ、いた、アノニマス。杉浦、待たせたな。おい、杉浦。人違いじゃないですか。ダメだ。何やってんのお前。ふざけんなよ。だってしょうがないじゃん。その格好は想像以上に破壊力すごいよ。お前が潜入したっていいんだぞ。ごめんごめん。とにかく変装はバッチリだね。ああ、さっさと済ませよ。八神さんが事務所の中に盗聴器を仕掛けたらこっちですぐモニターするから、設置が終わったらすぐに脱出していいよ。分かった。それじゃ準備はいいね。いや、よくないって。いや、問題ないしかないんでしょ。ああ、選択肢。お前マジで覚えとけよ。なんなの。とりあえず事務所入って盗聴器を仕掛けて帰ってきたらいいのね。何？邪魔だよ。相変わらず活かしてますね。今度俺にもいい店を教えてくださいよ。お前らのセンスどうかしてるよ。と。ああ、田代か。エメラルドヒルズの揉め事、ちゃんと解決したのか？まあ今は八神の件で組中が大変なんだ。それくらいはお前らで片付けてくんねえとな。お、ああそうだ、お前ちょっと留守番しててくれ。コンビニ行ってくるわ。5分くらいで戻るからよ。本当にバカなのこいつら。で、ちょっと時間が、そこでいいんじゃないの？はい。ちょっと待って、コンセント、どこ？コンセント。ああ。ちょっと、その裏ぐらいにあるんじゃないの？あった。はい。OK。オッケー、いいんじゃないの。仕掛けたよ。え、まだ？そこもあるじゃん。これはまだ仕掛けんの。あとどこだ。そこもあるよ。なんだ。オッケー。ちょっと念のためにおやすさんの部屋に持って。どういうこと。そこだ。見えない。なんか壊したような音がしたけど、いいの。オッケー。こちら八神、聞こえてるか。大丈夫、拾えてるよ。早くそこから抜け出して。了解。オッケー。あ、まあ今回サクッと仕掛けたね。
田代、お前何してんだ。親父の部屋勝手に入るんじゃねえよ。何かあったら当番の俺の責任になっちまうだろうが。おい、なんとか言えよ、こら。しかとこいてんじゃねえぞ。てめえは、ヤガミ。ああ、バレちゃったか。そっちからぶっ殺されに来るとは、いい度胸だな。ちょっと待って、なんでそんないんの。貸して返すな。ちょっともうめんどくせえな、本当に。事務所破りされてえのかよ、本当に。よいしょ。いて、もういいって、そういうのは。設置できたらこっち帰るだけだよと。逃げられると思うな。これでてめえはおしまいだ。待てよ、それ銃刀法違反でしょ。やかましい。方針にだろうが。あ、くそ、どうすりゃいいんだ。ちょっと助けてくんないの。停電か。チャンス。ああ、多分アノニマスの人だね。危なかったね、ヤガミさん。さっきの停電、お前の仕業か。盗聴器のおかげで全部聞こえてたからね。とっさにビルのブレーカーを落としたんだ。そっか、助かったよ。もたもたしてたら応援が来るかも。早くこっから離れよう。ああ。いやいや、この服着替えさせて。問題あるでしょ、この服。もう大丈夫だ。盗聴器はちゃんと動いてるか。ちょっと待った。そのイヤホンで盗聴。そう、大丈夫、ちゃんと動いてる。お、早速組員がどこかに電話してる。やったね、電話の相手ハムラだ。今の騒ぎを報告してる。ハムラの居場所はわかるか。ちょっと待って。ん？長藩って長藩博打？カムロ町の賭場みたい。でも長藩博打の賭場ってどこ？餅は餅屋に聞けだな。賭場の場所ならギャンブル好きに聞けばいい。誰よ。あ、地下カジノ、恋女房の下の。あそこの連中ならわかるんじゃないか。なるほど、なるほどね。となるとあとはもう俺一人で大丈夫だ。わかった、ありがとな、助かったよ。で、長藩博打、あ、恋女房はすぐそこだ。ただもういろんな人に追われすぎでしょ。おっぱいよりおしゃれ派。私はどっちかっていうと、いや、どっちなんだろうね、わかんないけど。なんか言ってるわ。止まれと言われて止まるバカどこにいるのよ。だから毎回鍵閉めないでて。本当に。これでよし。で、誰に聞くの？お兄さん？くそ！次こ。ああ。聞いてみる？ちょっといいですか？うるせえ！今大事なとこなんだよ！すみません、すぐ済みますから。ああ、また負けた。くそ、てめえのせいだぞ。言いがかりじゃん。そりゃあんたの運が悪いだけでしょう。さっき上がって。おい、場所変えるぞ。絶対許さねえ。あ、こういうことになるのね。
もうギャンブラーですらないでしょ、あんた、そういうの。ちょっとギャンブラーですらないから。もうまた戻んのかよ。え？誰？話しかけれる人。退屈な店ね。何？急に。あ、聞いてみる？あの、ちょっといいですか？ナンパならお断り。違うよ。そういうんじゃないんです。カムロ町で長範博打ができる賭場があるみたいなんですけど、知りません？長範博打？何それ、知らない。面白いの？え？ええ、多分。嘘、そんなところあるなら連れてってよ。なんかここ地味っていうか刺激がないのよね。どういうこと？ああ、じゃあまた今度、場所分かったらお誘いしますから。今度っていつよ。退屈。何なのこの人、めんどくさいな。なんだ、結構簡単じゃないか。これなら大儲け確実。何買おうかな。何？もうこれどんだけこんなやり取りしなきゃいけないの？え？あ、はい、何でしょう。カムロ町で長範博打ができる賭場って知りません？長範博打？いえ、知りませんけど。あ、そうですか。お邪魔しました。初めて来たんですけど、カジノって儲かるんですね。チップが次から次に増えていくんですよ。ああ。いやいや、そんな人に頼らない。何あんた。あの女、いい尻してんな。いや、もうまた戦闘になりそうなんだけど。うん？何？カムロ町で長範博打ができる賭場って知りません？長範博打？ああ、チャンピオン街のあれのことか。確かに普通じゃ入れない場所だからな。あ、知ってるんですか？どこにあるのか教えてほしいんですけど。まあ教えてやってもいいけど。けど？あそこの女、いい尻してると思わない？お、確かになかなかですね。で、それが何か？あの子と飲みたいんだよ。兄さん、あの子に声かけてきてくんない？なんで俺が？そりゃイケメンが誘った方が成功率高そうだろ。そこんとこ俺は謙虚なんだ。へえ、しょうがないな。じゃあうまくいったら教えてくださいよ。ああ、ちょっと邪魔だって。ちょっと何なの、めんどくさいな。ちょっと横いい？どうぞ。ここをよく来るの？ええ、お酒とギャンブルが好きなの。それといい男。いい男？一度映画みたいなセリフで口説かれてみたいわ。何言ってんのこの人も。何を飲むの？マティーニ。勝負前はいつもそれ。ウォッカマティーニをステアせずにシェイクで。そうよ、映画に詳しいのね。俺に奢らせてくれないかな。仲間もいる。一緒に楽しもう。お酒だけ？え？言ったでしょ、私ギャンブルも好き。ちょっと待って。ヒリヒリするような熱い勝負が好き。何言ってんのこの人も。ポーカーで私に勝ったらいいわ。付き合ってあげる。よし、決まりだ。嘘。私あんま博打ルール知らないんだけど。
準備はいい？いいの？わかんないよ。まあいいか。やろうか。楽しませてよね。いや、全然良くないんだけど。どうしようか。アイテムとかのね。アクションね。はい。18か。いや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 、いや、どうしようか。アイテムって何？持ってない。上げていく。なんなのこれ。いやー微妙だな。ベッド、動画する。いやー微妙だな、微妙だなこれ。ちょっと回そう。動画する。わかんない。いや、行くよ。ぶっ込む。やられたな。いや、わかんない。全然ルールが分かってなかった。私の勝ちね。なんで？しょうがない。勝負は時の運だ。あら、潔いのね。流れが読めれば勝てはしなくても大きく負けることはないだろう。分かってるじゃない。あなたとなら長く遊べそう。いいわ、一杯だけ付き合ってあげる。本当に？それじゃ乾杯しよう。何これ。おいおい、なんで兄さんが彼女と楽しんでんだよ。勝負は俺の勝ち。彼女と飲めるぞ。酒を持って席に行くんだ。本当か？オンに切る。その前に長範博打ができる賭場について教えて。ああ、それならチャンピオン街だ。一軒だけ看板が出てない店があるからすぐにわかる。看板が出てない店で、シャッターをゆっくり3回ノックするんだ。するとご用件はって聞かれる。そしたら合言葉を言うんだ。大月は元気かってな。ノックして合言葉と。次にステーキを食べたいそうですと言われたら、シャトーブリアン、ブルーレアでと答える。それで中に入れるよ。賭場は地下にあるんだ。ありがとう。なるほどね。よし、それじゃ乾杯だ。いや、俺は遠慮しとく。すぐに行かなきゃ。なんだよ、釣れないな。いい尻なのにもったいね。ああそうだ、彼女にはウォッカマティーニだから、ステアせずにシェイクで。なんだそれ、合言葉か？何言ってんのお前。よう、タボ。何？カイドウさん、杉浦からここだって聞いてよ。どうだった、羽村の居場所分かったか？ああ、チャンピオン街の賭場だった。本当か？賭場ってチャンピオン街のどこよ？一軒だけ看板の出てない店があるって。そこから地下の賭場に入れる。へえ、そうか。なあタボ、お前羽村を見つけたらどうする？とりあえずこれまでの鬱憤晴らさせてもらわないとな。ずいぶん手間かけさせられてる。正直もうモグラの話なんて二の次でいいぐらいだ。同感だ。やっぱりお前は話が早くていいよ。何言ってんの？で、行くのね。
はい、とりあえず行ったところでどうなんだろう、終わんのかな、わかんない、どうしようか。とりあえずなんかこの辺りを目指して歩いていくしかないんでしょうね。ちょっと邪魔だて。見つかった、見つかったけど無視しよう、無視しよう。カイトさんがね、カイトさんがやっちゃいそうなんだよね。カイトさん遅いて。この辺りらしいんだけど、すっと入れないね。待って、この辺りらしいんだけど、待てって言われて待つバカどこにいるの。あった。おい、ダボ、鳥羽につながっている店ってここじゃねえか。どこにも店の看板が出てねえぞ。どこ行ってたんだよ。回数は3回です。ご用件は？え、合言葉がね、ちゃんと知ってるよ。大月は元気か？はい。ステーキを食べたいそうです。ああ、知ってるよ。これも大丈夫、覚えてる。覚えてる。ブルーレアで。シャトーブリアン。ブルーレアで。はーい。よっしゃ。おっしゃった。やったな、タボ。ここに。はあ、ピエール時がいいのかな。これ終わったら肉食べよう。あー、ブルーレアでね。これで。会えんの？一応ね、今回この辺なのかね。いや、この辺じゃないっぽい。すごいね、なんか設備が派手だわ。ようござんすか。入ります。来たけど、おい早くしろ、次だ次。いた、久しぶりに見た。おまが揃いました。よし来い、来いよ、勝負。よし来た来た、未曽有の勝。やっと波が戻ってきやがった。やりましたね、カジラ。どんどん行くぞ、おら。おい、お前らどこだったんだね。まだ、どけ。久しぶりですね、カシラ。見つけるのに苦労しましたよ。くそ、行け。ら、集団リンチにされるパターン。行くぞ、タボ。なるほど。倒して終わりなのかな。ただまあものすごいいるよこれ、人が。もう超乱戦じゃんこんなの。だから邪魔だぞ本当に。いって、後ろに飛ばされた。
ちょ、カイトさん、このデブなんとかして、どっちかは攻めて。痛い。痛い、このデブ、痛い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 。痛い、痛い、痛い、痛い。痛い。危ない。ない。よいしょ。また致命傷負ってるて。どんだけ致命傷負わすの。またカイトさんいいとこ持ってったね。もう終わりですか。もっと暴れてくれてもいいんですよ。てめえら。金庫から盗まれた1億な。ありゃあんたの差し金だったんだろ。まんまとはめてくれたな。ま、今となっちゃそりゃ二の次だ。モグラはあんたがお抱えの殺し屋だってな。なるほどね。全部で何人殺させた。協力会のヤクザたちと新谷、他にもまだいそうだな。新谷は殺される前、モグラの殺しを抗争絡みじゃないと言ってた。つまりそう言えるだけの情報を持ってた。なるほどね。だから口を塞いだんだよな。モグラに綾部の銃使わせて。知らねえよ。新谷が掴んでたのはカムロ町の殺しと創薬センターをつなぐ何かだ。アドテック内の利権も絡んでる話なんだろ。知らねえって言ってんだろうが。話せ、カイトをぶっ殺すぞ。おとなしくターボーの話聞けや、ハムラ。創薬センターの軌道、あんたらを動かしている黒幕は多分軌道だな。それぐらいなの。違うな。違うのか。なんで変に死ねえんだ。話す気がねえなら息の根止めてやろうか。カイトさん、キドじゃないのか。なんか言えよピエール。新谷は創薬センターに電話をした時、キドじゃなくてショーノを呼び出そうとしてた。確かに新谷という弁護士からうちに電話があったようだ。彼が電話をした相手は正野だ。
橋木も殺される直前まで正野から情報を聞き出そうとしてた。黒幕は正野か。何、あいつが？そうなんだな。おい、火が出てるぞ。くそ、誰か火つけたな。頭！カイトさん！ちょっと。めちゃくちゃやるね。下たちがどっかに連れてった。こりゃよく助かったな俺ら。ほんとね、そういうことですよ。